まさかこんな使い方があったなんて。こんにちは、デコママです。鳥の専門店にブックエンドが売っていたので、何に使うのかなと思ってたんですよね。ケージにかけるタイプのひよこ電球ってあるじゃないですか。これね、中型インコさんの場合はいたずらをして落としてしまったりすることがあるんですね。そんな経験皆さんありませんか？そんな時に活躍するのがこのブックエンド。ほら、ちゃんと引っかかって倒れたりしないんですよね。これで安心してひよこ電球を使えますよね。考えた人すごーい。